おはようございます。速稼塾のクルです。12月4日ですね。大きく利益取れましたね。昨日はね、すごいですね。もうまさにね、セルで取りまくる12月でございます。先月もそうでしたけども、じゃあ画面切り替えていきましょうか。どのぐらい儲かったのかちょっとお見せしましょう。まあずっとね、セルで取れるよって言って、続けてきたわけですけども、昨日はここから入ることをお話ししましたね。ここから入るんですよと。でどうですかこの流れ、これ全部取りましたからね。ここまで、このヒゲまで取りましたよ。ここまで昨日は欲張って。で私と同じ点で、利益確定した人がかなり多かったんでしょうね。これ反転していきましたね。もうね、ドンピシャでございます。私と同じように考えた方、そして私の動画を見た方も同じように行動したと思いますけども、この移動平均線がブワーッと広がっていくやつ、これ全部取れたってことですよ。ここが60ピップス、65ピップス、悪くても50ピップス取れたんじゃないですかね。私の場合は追撃をね、どんどん入れていきましたからね。はぁ、こうやって追撃と入れていきましたんで、まあ、かなりの利益が取れましたね。もういくらなのかちょっと妬まれるんで言いませんけども、はい。ということでセル一回ね、昨日はセルでロスカットを食らったんですけども、いや全然これね、全体の流れはセルなんですよ。もうお分かりだと思いますけども、まあ日足なり週足なりね、4時間足なり見るともう売りにしか向かわないようなこのチャートの形ですんで、私はねバイなんて一言も言わずにずっとセルだセルだと言ってきました。もうこれね、100円に向かう方向で考えていいよということでね、昨日今日にかけてかなり利益を取った方は多かったみたいで、私のメールボックスでもね、10件程度の方が今までで最大の利益、今年一番の利益ということで、いろんなねメッセージいただきました。よかった。今日蓋を開けてみてもね、多分ね、儲かりましたって方がいると思うんですよ。少なくとも私のセルでいけという動画を見て損した方は一人もいないと思います。これは今回はね、綺麗に決まりましたね。いや、よかった。もうそれだけですね。じゃあ今日は金曜日なんで、もうこれはちょっと熱冷ました方がいいですね。ここまで大きな利益取った後、そして同じポイントでみんな利確しましたから、おそらくですけども N 字書いてさらにセルの方に向かうと思いますけども、ちょっとここはね、頭を冷やして冷静になってマーケットを一回離れてですね、遠くから見てみようかなと思います。ですんで、相場解説はしません。結果報告だけ、たくさん儲かりましたっていうね、報告だけでとどめさせていただきます。それではね、5、6と開けて7日からまた一緒に考えていきましょう。では良い週末を。